その手を離せ。彼女から離れろ。大丈夫だから、心配しなくていいよ。約束したよね、抗争を止めるって。警察の説得に成功したよ。この町のことは、もう心配ない。
よかった。気がついた。棚が倒れてきた衝撃で少しだけ気を失ってたんだよ。グレゴリーが建物に火をつけて逃げたみたいだ。大丈夫。君は助かるよ。どこにも怪我はないね。
ごめんね。この先は一人で行ってくれる？うん。本当はそうできればよかったんだけど。足が動かないんだ。これは折れてるのかも。平気だよ。ここはあと数分も持たない。君だけでも先に逃げて。うん、ありがとう。最後のお願いかもしれない。頼むから僕の言うことを聞いてほしい。